皆さんこんばんは。寒くなってきましたね。この秋葉原に来るとですね、また秋葉原に帰ってきたという感じなんですね。私前にも言いましたけれども、ここはですね、日本が大好きな人の聖地なんですね。そうでしょ。我々は一昨年の9月にここに集まったんです。集まって安倍晋三さんと麻生さんの揃い踏みの話を聞いたんです。安倍さんは日本を取り戻す約束したんですね。我々がそれを必死で応援したんです。そうでしょ。その時から日本の流れが変わったんですよ。我々が変えたんですよ。そうでしょ。草の根の我々が日本の流れを変えたんです。安倍晋三さんは3番手だ4番手だと言われたんですよ。あの時はもう忘れたかもしれない。石原伸晃、石破茂、他にもいたでしょう。安倍さんは辞める寸前だったんですよ。しかしですね、秋葉原に来て流れが変わって、そして自民党の総裁になったんです。我々は9月に集まって必死で応援したんです。12月にも集まったんです。ここは日本を愛する、日本が大好きな人たちの聖地なんですよ。若者の聖地だけじゃないんだ。我々が押し上げたんです。我々が流れを作ったんです。新しい流れを起こそうじゃないですか。再び新しい流れを起こそうじゃないですか。鴨上俊夫ですよ。鴨上さんは私のようなですね、こういう絶叫調の男ばっかしゃべるとですね、誤解される恐れがあって、私もつらいんだ。本当はですね、鴨上さんというのはユーモアあふれる人でね、本当にユーモアあふれる人で愉快な人なんです。高校生の時は浅香高校ですよ。あの人はね、鴨上小学校、福島県郡山市の鴨上小学校出身ですよ。立派な名前の小学校ですね。鴨上さんと、あの母の神様、鴨上小学校出身の鴨上さんなんですよ。中学校は二ノ瀬中学、ね、それから高校は進学校の浅香高校なんです。高校の時にですね、テストがあったそうですよ。黒田清輝という洋画家がいて、それがですね、なんとかという会に所属していると、その会の名前を書きなさいという設問があったそうですよ。玉上さん何と書いたか、そんなことは知るかいと書いたんです。嘘みたいな、なんか話なんですけども、本当の話みたいですよ。同じ浅香高校でまた別のテストがあったんです。コロンブスが最初に漂着した、発見した島はどこでしょうか。カリブ海の島はどこでしょうか。ひょっこりひょうたん島だ、書いたって言うんですね。もっと話がいろいろあってですね、この本当にこの人は何て言うんですか、いい人でですね、いい人すぎるところが本当にたまに傷のようなところがあってですね、本当にそういう人なんです。私なんかが言うとですね、深刻に聞こえてですね、なんていうか、非常になんていうんですか、この侍だとかですね、そういう話ばっかりになっちゃって大変恐縮なんです。しかし私は秋葉原に来た以上ですね、やっぱり語らなきゃいけないことがあると思うんです。それは私と鴨上さんの出会いです。鴨上さんに最初に出会ったのは、これは前にも話したんですけども、同じ話をしたい。鴨上さんに最初に会ったのは靖国神社だったんです。鴨上さんが空爆町でですね、靖国神社の秋のですね、式典にですね、御神楽というのがあって、御神楽を奉納するわけです。それに来てたんです。私も来てたんです。その儀式が終わってですね、三周年で
産会社を代表して玉上さんが挨拶されたんです。その時に何と挨拶したか、幕僚長がですね、挨拶したのはですね、日本は侵略国家じゃないと言ったんですよ。悪い国じゃないんだと、誇りある国なんだということを言ったんですよ。幕僚長がですよ。私は新聞記者なんだよ。新聞記者の政治部出身なんですよ。10年間も政治部だったんです。私はびっくりしてですね、随分立派な話で感動はしたけれども、危ないなと思ったんですよ、その時に。本当に思ったんです。そういう話をしたんです。危ないんじゃないかと。それからしばらくしたらですね、この論文騒ぎだったんです。論文騒ぎで解任した、されたんですね。で、私はその時に玉上さんを励ましたいと思ったんだよ。なぜかって、あんな立派な人はいないと思ったからですよ。それで玉上さんが潜伏しているホテルに訪ねて行ったんです。ワック出版の鈴木社長と一緒に訪ねて行った。励ましたかったんです。その時に話を聞いて、玉上さんから話を聞いて、私は感動したんですよ。再び感動したの。何に感動してか、自分はね、この問題で謝罪しようとは思わないということを言ったんですよ。目の涙が出るほど嬉しかった。なぜか、私は政治部でですね、歴史問題を発言して辞めた政治家をたくさん知ってるんですよ。たくさんいるんですよ。中曽根内閣以降、例えば藤尾聖子とかですね、あるいは奥野誠介とか江藤高見とかですね、たくさんいるんですよ。日本は朝鮮半島でいいこともしたんだと、学校をたくさん作ったんだと、そういう発言をしてですね、辞めていった人がたくさんいるんですよ。トカゲの尻尾切りで。その時に何と言って辞めていくか、自分のですね、信念は押し殺して、下隠してですよ。あの国会運営に支障を与えたとかですね、世間を騒がせたと言って謝罪して辞めていくんですよ。みんな謝罪して辞めていくんだよ。だけど玉上さんは謝罪したかったんですよ。だから解任されたんですよ。私もね、思ったんですよ。こういうね、人間っていうのは、政治家っていうのは信念が大事なんだよ。信念だけなんですよ。細かい政策のことはいいんですよ。細かい政策のことはね、仕事は部下がやるんだよ。仕事は部下がやる。責任は上司が取るっていうのは、これはあのダジャレなんですけど、玉上さんのダジャレですよ。だけれどもですね、人間で大事なことはやっぱりね、その信念を持ってて勇気を持ってるかどうかなんです。玉上さんは謝らなかったんです。なぜか、自分が謝れば、これからもう自衛官は誰も歴史認識について発言できなくなる。自分は謝ったことは言ってないんだと言って謝罪しなかったんです。偉いでしょ、皆さん。こんなすごい人いないよ。それでですよ、あの人は記者会見すら行えなくて、二度と登庁できなかったんです。防衛庁に仕方なく記者会見をですね、 G 通信の本社でやったんですよ。我々はついてですね、何かあっちゃいけないっていうんで、外でですね、待機してたんですけど、そういうことがありました。あのいつかですね、この玉上さんというのはですね、本当にすごい人だと。私たちはこの秋葉原に集まった我々はですね、玉上さんを支えてですね、新しい流れを作ろうじゃありませんか。最後に一つだけ、今日ね、今朝ずっと渋谷で話をしにですね、新橋で話をし、上野で話をして、ここ最後なんだけどね、あの皆さんに一つだけ覚えて帰ってほしいことがあるんですよ。安倍政権を、私は安倍さんを応援してるんですよ。安倍さんが幹事長になる前に本を書いて、安倍晋三物語ってあんまり売れなかったけど、本まで書いてるんですよ。安倍さんを命がけで応援してきたんですよ、ある意味で。その私が言うから覚えて帰ってくださいよ。安倍さんに一番近い人は玉上さんじゃないか。どう考えても玉上さんじゃないか。靖国問題だけじゃないですよ。原発の再稼働で、そうだ、胸にね、ブルーリボンのバッジをつけて頑張ってるのも玉上さんだけじゃないか。安倍さんと一番近い人は舛添なんかじゃないよ。舛添なんか
悪口ばっかり言ってんじゃないか、安倍さんの。本来ならば安倍さんは鴨上さんを応援すべきところなんですよ。彼は政治家だから、ね、政治家だから内堀を埋められですね、応援できなかっただけですよ、公明党もあるから。我々は新しい流れを作ってですね、総理大臣は安倍晋三、東京都知事は玉上俊夫、やってやろうじゃないですか、頑張ろうじゃないですか、本当に頑張りましょう。